こんにちは、ぬるぬるです。本日はですね、スプラ3の DLC がようやっと配信されたということで。サーモンラン行きます。はい、そのですね、最近スプラをあまりプレイできていなかったところにですね、ちょうどサモランの黄金編成シフトが来てましたので、こちらでリハビリを図ろうという感じのやつです。クマペスは多少動きがガバでもぶっパワーでごまかせますからね、スプラの操作を思い出すにはもってこいかなと思った次第です。というわけでノラカンスとして参ろうと思います。よろしくお願いいたします。はい、目と腰と指にダメージを蓄積しつつ伝説960まで来ました。あと2回でカンストです。無理やり頑張ります。編成はあ、いいですね。カサさんはいいですね。クマシェルには栄養がある。で満潮ですか。疲れてるところにと知らず満潮はうんちですね。普通に水没の恐れあります。あります。気をつけたく存じます。初手対岸タワーですか。殺します。はい、さっさと帰りましょう。味方置いてきちゃいましたが、まあいつかたかです。処します。はい、クマスロの旅がいましたので、別にわざわざ混んでもよかったですね。帰りましょう。はい、クマスロの旅がいましたので、いかやく。やらないとまずいことが特にありません。平和です。このまま治安良い状態が続いてください。お願いします。来ました。対岸なんで向かいましょう。なんかコンテナ周りヤバそうな雰囲気です。肩力にして帰ります。もう一体も肩力にするつもりでしたが、クマスロの谷型をしてくれてました。もうちょい味方信用しろ。定期納品数微妙ですね。今のうちにリカバリーしたいやつ。タワーは有効な満潮のヘリも許すな許すな。納品がッパッパ。いくらの風自体はあるので、おおチキチキチキついて業務を遂行しましょう。危ない。唐突な爆弾は心臓に悪いので NG。 セグ多いっすね。早く使いましょう。納品数目標に到達しました。ルース。はい、第1ウェーブクリアです。スペシャル全部使いましたが、まあいいでしょう。次の武器は弓ですか。良いですね。まあクマペスなんで何が来てもいいって言うと思いますが、夜ですか、夜ですか。あ、と知らずの完結戦地雷杉協会のものです。よろしくお願いします。はい、なんとなく雰囲気で攻撃しています。こっちにもクマチャーください。はい、特に変わったこともなく、なんとなくクリアしました。俺たちは雰囲気で完結戦をしている。最終ウェーブです。最後はクマスロですか。で艦長ですか。やってやりましょう。平場での戦闘になりますので、貫通力でシャケどもをすりつぶしましょう。初手は柱ですか。柱はクマスロの仕事ですね。任せてください。最初の一発は威嚇ですので、柱に対してのクマスロはこう、縁の内側をくぐらせるように。よし、味方が登っていたので、あえて一匹残しました。そう、あえてね。いや全然泣いてねえよ。密集地帯へのクマスロ気持ちよすぎだろ。っていうか、何しれっと両立し飛んじゃ鉄球怖くない。許すな、鉄球を。片側任せろ。バリバリ。直撃一発だと分かっていても、なんか不安で2発撃っちゃう。定期っていうか、もう一体って危ないっすー。平和が訪れませんでした。片方を許すな。はい、3発かけましたが OK。 帰ります。ヘビみたいいますね。これはヘカタパ。許すな。塗りが終わり、立てまつってます。特攻すると死にそうなので、一旦近場の処理をが。味方が噛みつってくれました。これはホワイト職場。鉄球は空いてますね。鉄球は空いてますが、味方が一人処理へ向かってますので、コンテナ周りを絞りましょう。っていうか納品が、結構ギリなので、結構ギリです。追って、追ってそなたも納品マシーンとなれ。はい、ノルマクリア。あとは生き残れ生き残れ。
OK、無事クリアです。お疲れ様です。では。行くぞ。良いですね。良いバイトでした。次行きましょう。はい、グマスロ妖怪、編成は。まあぼちぼちですかね、これは。今ですね、壁を塗っている雰囲気だけ出しています。それっぽい姿勢だけ見せています。では業務開始です。初手はヘビですか。ちょい待ちましょうか。コウモリは許すな。お客様、ダブルヘビはおやめください。やはりグマシェル、グマシェルは全てを解決する。今野郎は、味方がすでに向かってくれてました、でね。奥に肩かがって、おうヘビコラー、急にコンテナ横に来るんじゃねえよ、あと取ってんのかよ。で、肩が処理へ向かいたいんですが、ちょっと正面混んでるんでリフトで向かいますか。ちょっと、通して。で、肩かは、開いた。置いてけ。筋肉ら置いてけ。はい、じゃあ帰ります。ちょっと通りますよ。このヘビは許すな。若干脳筋危ういですね。で、ここで鉄球ですか。倒しに行く余裕はなさそうです。気合で避けさせまくります。納品をしなければと思いながら納品するのを忘れていました。すべて鉄柱が悪い。はい、ノルマ達成。あとはガラガラ生き残ります。ナイス、割と順当にクリアできてますね。良いですね。グッド、編成グッド。これはクマチクで出てますわ。で、環境ですね。鉄塔にいいか、塗っとけ塗っとけ。ダブル爆弾 OK、 カモンカモン。あ、いや全然ビビってませんけど、全然死を覚悟したりとかしてませんけど。タワーの幻覚が見えた気がしたんですが、全然こんなのがいました。味方が速攻で向かってくれていて助かりました。で、渋滞起きてますが、で、渋滞の真ん中に投げ蓋置くのやめてください。絶妙に落としにも行きづらいです。お、渋滞解消ナイス。肩パも落としちゃいましょう。柱は任せろー。アップを任せします。お疲れ様です。第2ウェーブクリアです。安定しすぎてて後半何も言うことない案件でしたが、まあいいでしょう。ではラストいきます。クマグラさん了解。パンパンやな。初手片パ。はい、無事クマスロが待機しててやることありません。お疲れ様でした。また肩と。はい、無事クマスロが待機しててやることありません。お疲れ様、対岸にも出ました。あれは倒しに向かいます。こっちにも。
一発買っちゃいましょう。次はお前ザックマスロさん、お疲れ様です。向こうはお任せします。失礼いたします。仕事も終わったんで帰りますわよ。とりあえずコンテナ周りも警備しときますか。ダブルタワー、仕事来た。行くぞ行くぞ行くぞ。あ、ナイス。おかしいですね。危険度マックスなんすけどね、今日これ。納品若干足りてないんでコンテナ周り整備しときますか。ジクラブ仕込め仕込め。はい、最終ウェーブクリアです。高レート対あるあるの味方も強いから逆に安定するやつでした。お疲れ様でした。ということで無事完走いたしました。なんかほぼぶっパワーゴリ押しでしたが、操作はそこそこ思い出せた感じします。ゴールサイドオーダーも余裕でクリアできますね。では今回はこの辺で終わります。ご視聴ありがとうございました。